柴犬の飼い主なら7番まで全部見たことあるかも。柴犬の寝方7選。1、くるっと丸々アンモナイト寝。2、無防備すぎるへそ天。3、足をピーンスーパーマン寝。4、なぜか顔を押し付ける顔埋め寝。5、飼い主の足元でこっそり寄り添い寝。へへ、ここからちょっと癖強め。6、白目寝言足ピクピク、夢の中では全力疾走。そして7、ベッドのど真ん中を堂々と独占。あなたの柴犬は何番？コメントで教えて。